相変わらずですね、ペットショップの中ではへばりついて歩かないビーム君。この日はですね、久々にお友達のルル君と会いました。ルル君も今更ですがビーム君のお尻をチェック。外に出まして実験をしたいと思います。今雪山の上にね乗っかってるんですけども、おやつを見せるとビーム君は来るのでしょうかと見つけました。果たして雪山を登ってくるのでしょう。来ました、ビーム君。もう少しくれとせがむアホラニアン。もなよ。はい、諦めたようです。諦めてません、こいつ。ガサガサの音に敏感に反応しております。ちなみにですね、最近はこちらのおやつをあげてます。お金かかります。もっとおやつをよこせと飛び跳ねるビティ。このおやつですね、いつもの店員さんがくれるおやつなんですけども、ちょっとお値段がお高め。しかしですね、ビーム君、このおやつの味を覚えてしまいました。まあ店員さんはね、ご厚意で、ビーム君におやつをあげてるんですけども、毎回買うハメになってしまいました。はい、ビーム君、おやつを食べたら運動し、お、どこ行く。はい、ちょこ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 一生懸命走ってきます。ビーム君、目的はもちろんこのおやつです。はい、あとはね、お家帰ってから食べるよ。しかしペットショップに入るとこのチビ動きません。この状態を一般的に無駄な抵抗と言います。そしてカメラに映っていないところでは笑いながら皆さん通り過ぎていきます。最近は本気でホコリやゴミを集めるビーモップ。もう通りすがりの人はですね、あら歩きたくないんだねって言いますけども、ただこいつは帰りたくないだけです。帰るぞビーム。おい、